はい、改めまして、こんにちは。ありがとうございます。気にせずご飯食べててください。そして来てくださった方、ありがとうございます。じゃあちょっと歌っていきますので、よろしくお願いします。Thank you.
とか思いながらちょっとお買い物したりなんかして、で
やっぱりそうかとちょっと衝撃的だったんですけれども、皆さんの中でもそういう方は多いんじゃないでしょうか。私はそういう気持ちでした。あの離れて余計にね、あ帰る場所がちょっと変わってしまうとか寂しい気持ちもあるのかもしれない。皆さんにとってはそう、どんな気持ちでいらっしゃるのか私は全部は計り知れないですけど、夢タウングルメは私も中学生の頃よくプリクラ撮りに遊びに来てました。島村楽器さんで買ったギターを使って大阪で最初作詞作曲を始めました。だからあのここは思い出の場所ではあります。ありがとうございます。あ、島村楽器さんにじゃあ拍手を。であのとっても特別なアルバムができたんで、そんなタイミングであの久留米に帰ってきて皆さんの前で歌えて嬉しいです。しかもフリーライブでとてもありがたいです。どうもありがとうございます。あとアルバムの曲やっていこうかなと思うんですけどいいですか。Thank you.
き混ぜて心が出さらってついに気がついた君を待ってた砂場の中にもあるキラキラならば両手汚して捕まえたでしょ泥だらけの
3時10分です。3時10分じゃあ、あと10分くらいできますね。この後はアルバムを今日はタワーレコードくるめ店さんで買ってくださった方にサイン入りのポスターをお渡ししてます。よかったらライブが終わったら来てください。で、別に買わなくてもタワーレコードには今ライブの写真のパネル展とかもやってて、私妹がいるんですけど、この間去年のライブツアーでは妹にコーラスでライブに参加してもらって回ったりした、そんなライブのブルーレイが発売になったりもしてます。それの写真も見れるんでよかったら来てください。皆さんとこういう時は大体どんな曲聴きたいですかとか言いながらライブしてたんですけどね。皆さん声を今まだ出せないからちょっと私の独断でごめんなさいね。10年前に作りたいと思い始めたアルバムだったんです。ユーフォリアっていうアルバム、そのアルバムに入らない曲をやります。まあない5分もきっと私が消えてもまあはないです。どうか契約してください。怖いのは意識がすっと一人歩きで、怖いといえばすっきりしないことですか。いずれ枯れるものだった誰かが言ったけど、どうして言えない奇跡は咲いた時誰もが気がするのに。
する人が一人ぼっちで体を壊し泣いてばかりいることで今晩ありがとうございます。
ございました。アルバムの中から新しい曲を皆さんにも届けたくて歌っておりました。今歌ったのは最果てっていう曲でした。ユーフォリアというアルバムをリリースしました。あんまり自信はないです。なんせ10年寝かしました。ずっとすっごくいいのができた気がすると自分では思っていたんですけど、どんな風にこの曲たちが皆さんの生活の中に馴染むのか、そもそも耳まで届くのかということにとてもあんまし自信がなかった。でも日々に馴染めばいいなと思います。信じて送り出してみます。本当はもう終わろうかなと思ったんですけど、ユーフォリアの曲たちとってもしっとりしていて、もう一曲だけ最後にやろうかなと思ってるんですけど、いいですか？すみません、もう終わりなんですけど。それよかった。よかった。何しようかな。二つで迷うプリちゃん。わかんないのは嫌だを歌うか、スペクタクルを歌うか、どっちがいいかな。じゃあ、それ以外もいいけどね、それ以外もいいけど、わかんないのは嫌だがいいなっていう人、あ、そうですか、ありがとう。スペクタクルがいいなっていう人、半分半分くらいやん、どうしよう、どうしようかな。じゃあ、触れたら消えてしまうがいいなっていう人は、あ、いないです。はい、わかんないのは嫌だがいいなっていう人。じゃあスペクタクルがいいなっていう人。はい。本当にありがとうございました。お食事中に聞いてくださって本当にありがとうございました。最後の歌にしたいと思います。11月の20日に福岡ビートステーションでアルバム持ってツアーファイナルバンド編成です。今日は弾き語りで自由にやりました。どうもありがとうございました。よかったらまたライブに会いに来てください。私も会いに帰ってきます。はい、頑張ろう。つまりはそれでも信じる、それだけのことで。手拍子しますか。はい、3、4。夢のない話はつまらない、ここまででやめて。何を持っていなくたって遊びをしようよ、あなたと私で。懐かしいところへ出かけよう、このまま裸足で。変わらないとこがあって嬉しくない。Thank you.
それでも信じたい、それだけのことで。雷鳴が響くよ、海が割れるよ、道ができるね、そこを歩くよ、やまない雨をよ、風はやっぱ向かい風。雷鳴が響くよ、まだまだ歩くよ。ありがとうございました。